ちゃあ、魂抜けてるわ。魂抜けとるわ。どうだった？いや、ちゃんまりがいた。すごいね。ディスコードの画面共有にちゃんまりとパンディが出てきた。だってイベントに行ってたんでしょ。あ、そうそうそう。で、なんか当たって、うん、お見送り券みたいな。で、それが機材トラブルでできなかったんで、まあ、埋め合わせで、うん、ディスコードで個別で、なんか埋め合わせが埋めすぎて、もうおがとつった。やばいね。埋め合わせすぎて。俺みたいなのがさ、うん、なんかもうすでにもうなんか最初よりも100倍ぐらい。そう。いいもんね。やりすぎや。でも嬉しかったでしょ。いや、めちゃくちゃ嬉しいし。何話したの？いや、ライブ良かったです。椎名林檎さんが好きなので、椎名林檎さん聴けて良かったです。あ、椎名林檎歌ったんだ。歌った。で、パンディさんもあの MC 回し、あのすごいカバーとかもフォローもめっちゃ上手だったんで、良、かったです。めっちゃ面白かったです。だいたいさ、気使ってさ、最後なんかもっと言いたいことないって言われたんだけど、うん、もうない。本当のファンじゃん。いや、そう、限界オタクとかしましたよ。いや、俺ダメなんだよ。好きな人の前だと何も言えなくなるんだ。そう、ユエンズも、うん、あやちゃんの方が喋れる。 あ、それはどういうこと？皆さんが好きだから。あやちゃんも好きだけど、うん、その好きのガチ恋勢だから。色が違うとこでしょ。ガチ恋だから。ガチ恋だと何話していいか分からない。分からん。おー、中学生かお前。でもいいな、そういう感じ。すげえ、わかるわ。相手で喋れないってあるやん、なんか。あるある。なんか、こう、あんまりこう熱意をこう伝えすぎたら。そう、迷惑じゃないかとかさ。聞かれたらどうしようかって思うんだよね。あ、でもなんかちょっと似たような、相手によって態度が違うみたいな話にちょっと関係するんだけどさ。これあの、ばあちゃん家にいる母親から電話かかってきたんだよ。うん。今、ばあちゃん家いて、みたいな。あ、そうなんだ、つって。で、この間じいちゃん俺亡くなっちゃってて、ばあちゃんも一人なんだけど、なんか、うちの母が家行ったら、なんか、今までありがとうね、とか言ってくんだって。でも、母的には、ちょっとやめてよ、みたいな感じで、そんな感じなんだよねって電話かかってきて、あ、そうなんだと思って。あ、じゃあちょっと電話で話したいから、ちょっと変わってよって言ったら、みたいな感じなの。なんか元気ないからさ、みたいな感じで。要は、孫に、あんまり元気じゃない祖母の姿を母は多分見せたくなかった。ああ、そうね。でも俺は話したかったら、いや、変わってよって言ったら、もう、超元気なの。うん、え、どうしたの？みたいな。うん、何？つって。もう全然元気なの、超。へえ、元気じゃんと思って。うん、元気だよみたいな。うん、その、うちの母、ひーちゃんって呼ばれてんだけど。ひーちゃんはいろいろ言うけど、うん、全然、ばあは元気だから、つって。うん、ああ、そうなの、よかったよかった、つって。あ、じゃあ、母に代わって、つって。うん、で、また母に代わって。うん、いや、全然ばあ元気じゃん、つったら。うん、いや、今びっくりしてる、つって。俺の電話に出た途端めっちゃ元気になったんだって。へぇ、ま、初孫パワーすげえなって言ってた母は。あ、初孫なんだ。初孫俺が。なるほどね。めっちゃ可愛がられてたから。そっか。でも、寂しいね。でも最初そういう風になんかね。いや、やめてくれよって感じ。やめてくれよってなるよな。勘弁してくれよ。なんかでもそう。俺の方が先死ぬよって感じ。やめろよ、それ。それは切なすぎるだろ。いや、言うてもな。でも吸血鬼長生きじゃないの？長生きですよ。でももう超長生きだからさ。うん。そろそろ灰になりますよ、ね。おばあちゃんは日の光大丈夫？ばあちゃんダメ。あ、ダメなんだ。うん、外出れない。ね、日傘。日傘。そう考えると君だいぶハイブリッドだね。俺超やばいよ。すごいな。俺超すげえ。何があったの君の世代で？いや、っていうか単純に日に弱いのは創作物の話の中でプラシーボなんだよ。うん、で、ばあちゃんなんか世代はまだその創作物の影響が強く残ってっから、うん、自分が日の光当たったらもうあかんって思い込んでっからそうなっちゃった。あー、なるほどね。で、俺らはもうそれ知らないから。そうかそうか。そうそう。もう俺らの吸血鬼のイメージってもう月姫だから。うん。アルクエイドだから。そうか。だから余裕。なるほどね。余裕の言うの言うよ。まあ、アルクエイド超強いから。強いから。なるほどね。小坂です。面白かったらチャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。押してくんないと血を吸うぞ。